はい、どうもひろです。今日も Vlog の時間がやってまいりました。アシスタントはおなじみの、どうもごきげんよう、アンザでございます。いやー、暑いのにありがとうございます。いやー、このね、真夏でですね、まああのテラス席でね、とあるカフェのテラス席で座って優雅にとも言いたいとこですけど、ヒロさん、とあるカフェの6月に新古ミュージックさんでバーンの取材があったじゃないですか。ありましたね。バーン9月号が、なんと、発売されました。おー、素晴らしい。これは表紙は、ジューダスプリストの KK さん、 KK ダウニングさん、この人は誰、シンガー、ヒロさん大丈夫ですか。これあんま詳しくないの。これティム・リッパー・オーエンスかな。ちょっとすいません、詳しくないんですけど大丈夫ですか。あ、そうだそう、 KK ダウニングとティム・リッパー・オーエンスですね。はい、よかったですね、今回表紙でね、表紙の、60ページにですね、はい、チラ見せ、いいんですか。だってまだ発売されたばっかりなんじゃないですか。8月の5日に、まあまあまあね、リリース、発売された。じゃあチラ見せしますよ、ほら、じゃあじゃじゃーん、じゃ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 、ほら見えないでしょ。いや見え遠いから。それは見えないと思います。遠いから。いや、で今回ね、すごいんですよ、今回4ページ、私とですね、ヒロさんのソロアルバムについてですね、たっぷりと語っておりますので、もう発売されてますので、皆さんぜひね、あれゲットしていただければと思います。たっぷりお話ししてきました。はい、はい、そうなんですよ、お互いのソロアルバムについてね、はい、ソロアルバムについて語ってます。だいたいいつもはヘッドオンプレジデントのね、新風が出た時にね、バンド全員で、前田さんに取材をしていただくことが多いんですけれども、そうですね、今回はソロアルバムをですね、はい、初めてですね、お二人が同時期って言ったって、まあ近くになっちゃいました、リリースしたということで、また前田さんにインタビューをしていただきましたので、ぜひぜひどういうアルバムなのか、どういう気持ちで作ったとか、まあ、いろんな話をしておりますので、ぜひ見ていただければ嬉しいでございます。確かにね、はい、近い時期に揃ってソロアルバムを出したのは偶然ですかっていう、ね、質問もありますね。言っちゃうんですか、まあ、見てからのお楽しみにしません。まあ、そうですね、ヒロは何と言ったでしょうか。いろいろね、面白いこと書いてありますよ、はい、いやでも本当にたっぷりお話をねさせていただいたんで、はい、ぜひぜひ皆さんゲットしてください。はい、はい、でですよ、はい、このバーンにはね、いつも我々が、はい、出演するライブのね、はい、スケジュールなんかもちゃんと載っておりまして、本当にありがたいんですけどね、はい、今月の8月の28日にですね、はい、出演させていただく仙台の、はい、マカナで行われるサウンドオブデス85ボリューム85にですね、我々ヘッドオンプレジデント、見えないか約1年ぶりなんですかね、はい、ライブ出演させていただきますので、ちゃんと載ってますからね、ここにぜひぜひ、デスさんのイベントは ねサウンドオブデス、ワールドフロンティアプレゼンツの、ね、はい、サウンドオブデス、よろしくお願いいたします、はい、会場には行けないという方は、はい、配信での、生配信での、ライブチケットも発売中なので、はい、ぜひぜひ皆さんゲットしていただいて、我々の今年ね、数少ないライブでございますので、はい、ぜひぜひ見ていただければと思います。よろしくお願いいたします、はい、他に安田さん何かありました？ちょっと言わせていただきたいんですけれども、はい、もう先日8月4日にですね、はい、私の大好きなギタリスト、女性ギタリストの一人、リエちゃんのですね、歌物ベストがですねリリースされたんですよ、はい、出ましたね。私が2曲、はい、新曲2曲で歌としてさん、うん、ボーカルとして参加してる、ほら、安田さんは新曲歌ってるんですか。歌わせていただいたんですよ、今回で、それでそれが8月4日にリリースされまして、なるほど、はい、もう今絶賛発売中でございますので、うん、皆さんまだゲットしてない方ね、本当にね、リエちゃんももちろんなんですけど、うん、ゲストのボーカリストだったり、うん、ミュージシャンがすごい豪華で、ね、すごいですよね、本当いつもリエちゃんってどうしてこんな人たちと一緒にやってんだろう、すごいなと思う部分も
るんですけどね。女性ギタリスト界のあれですよね、タモさんですよね。どうしてそっちに行くんですか？いや、お友達がいっぱいいてって。いや、まあ、そっちなんです、いやいや、それはあのお友達とかじゃなくて、やっぱり普段のそのリエちゃんのプレーにやっぱりさ、魅力を感じるから皆さん集まってくるんですよ。いや、まあ、もちろんそうですよ。なのでね、あの本当にね、あの素敵なあのボリューム感のある本当にアルバムになってますので、ぜひ皆さん聴いていただければと思います。はい、そちらもね、はい、ぜひチェックしてみてください。はい、そんなもんですか。いや、とりあえずね、ヒロさん暑いですよ。暑いね。はい、じゃあちょっとね、もう暑さで倒れそうなので、今日はこの辺で、はい、ということでね、我々のインタビューが載っているバーンの告知と、アンザさん参加の、アルバム発売しましたという告知をさせていただきました。はい、本日もご視聴ありがとうございました。どうもです。バイバイ。